すると自己解体しない生命は自己複製を重ねて生存領域を広げますが、あるところで環境資源が不足して増殖を停止します。自己解体しないと限られた領域でしか生きることができないんですね。はい。ところが自己複製の後自己解体する生命は同様に自己複製を重ねますが、同時に中には自己解体する生命体も現れます。自己解体によって物質と空間が環境に変換され、それが循環するので途切れることなく自己複製が重ねられます。なるほど。様子が大きく違ってたくさんの生命個体がいろいろな場所に生まれていますね。なぜ自己複製の後自己解体する生命では適応できないはずの空間に進出することができるんでしょうか。はい。それは、自己複製して増殖する際に遺伝子の突然変異がある確率で起こるからです。突然変異ですか。はい。自己複製の後自己解体する生命では自己解体しない生命よりも多くの自己複製のチャンスがあるので、突然変異が蓄積し、その結果当初は生存不可能だった環境条件を持つ領域でも生きることができるように適応進化し、生物の多様化を実現する様子が観察されます。つまり自己解体という仕組みがあることによって進化が加速され、現在のような生物多様性が実現されたということですね。